おはぴよーどうも、ひなぴよです。それでは本日も、君が死ね、多数決デスゲーム、続きやっていきたいと思います。2章前編ですね。前回、アリスさんが、レコさんの宝物のボンゴを、レコさんに渡したんだけど、なんかレコさんの様子がおかしいと。で、昔のレコに戻ったようだっていう感じで、レコさんがそのボンゴをね、拒絶してどっかに行ってしまったと。で、アリスさんも、ああ、そうなんだな。俺の前では昔のレコのままなんだなっていうところで、すごくショックを受けているみたいな状況で終わったと思います。その前回撮った時からまたちょっと日空いてるんですけど、その間いろいろ考えてみたんですけど、精巧な人形がよく出てくるじゃないですか、このゲーム。カンナちゃんの精巧な人形、サラちゃんの精巧な人形、ジョー君の精巧な人形って。3体とも全然喋らないし、ただ本当にリアルな人形だな、みたいな感じだったじゃないですか。で、三島さんの AI が出てきてるじゃないですか。で、サラちゃんたちのことを知らなかったわけじゃん。あ、でも知らなかったのか。そっか。だから、もしかしてだけど、まあそういう技術があるのかどうかは知らないけど、ただの私の妄想なんだけど、レコさんがやっぱりその嘘の間で入れ替わってて、その人形とね、そのすごくリアルな人形と入れ替わってて、その人形の中にその三島さんの AI 的な何か、そのレコさんの AI が入ってるんじゃないかっていう。でもなんでサラちゃんたちのことを知ってるのかって言われるとちょっとわかんないんだけど。ね、三島さんはさ、私たちのこと知らなかったから、本当だったら、私の論で言うんだったら、レコさんは私たちのことを知らない、その、記憶喪失状態になってるみたいになっちゃうのかな？あれ？考えてはいたけど、なんか話をまとめて話すのが今ここで初めてだから、すごいぐちゃぐちゃしてて申し訳ないんですけど、いや、そんな感じなんじゃないかっていう説がね、私の中で浮上してますね。まだ全然どんな感じなのかはわかんないんですけどね。ってことで、じゃあ続きやっていきましょうか。あ、あれ太郎か。あ、そうだ。Q 太郎さんに呼び出されたんだったわ。行くわ。オッケー。忘れてました。ごめんね、Q 太郎さん。来たか。誰にも見つかってねえぜよ。はい。どこへ行くんですか？こっちの通路じゃ。どう？ここの瓦礫の隙間ぜよ。くぐれるか？こんなところに隙間が、どこへ繋がってるんですか？あのさ、くぐれるかってさ、Q太郎さんのガタイでくぐれるんだったら、サラちゃんくぐれないわけないだろ。行けばわかるぜよ。どんだけ自分のことスリムだと思ってるんだいってなんだここはい。ここは？あ、なんか精巧な機械、コンピューターがありそうですな。調べられるのは多分これだけか。赤い光を放つ機械が置いてある。パソコンだろうか。ダメだ。起動はできないようだ。光ってるのに？遅かったね。誰？おー、刑事さん。こっちこっち。刑事さん？静かに。念のため、他の人にバレないようにね。Q太郎がついに見つけたんだ。見つけたって、何を？怪のパソコンぜよ。え？あ、ここに隠されてたの？ Q 太郎さんは瓦礫の奥から一つのノートパソコンを取り出した。やったやん！ Q 太郎さんやるやん！それは、紛れもなく一階で見つけた、カイさんのパソコンだった。ここで、見つけたんですか？ああ、そうだ。けど、このパソコンは、カイさんが回収したまま一階で消えたはず。なぜ三階のここに？さあな。だが間違いなく、これはパイって言ってた。カイのパソコンぜよ。カイのパソコンぜよ。パイのパソコンって、逆逆。考えられる可能性は、何者かが回収してここへ置いたか。カイがここへ置いたかだ。そうね。カイさん自身は、一応、まあ、内通者ってことだったから、ここの、部屋を知っていてもおかしくはないよね。このフロアの内部を知ってても変じゃないよね。
待て待て、真相の解明は後ぜよ。さら刑事、お前さんたちを呼んだのはこのパソコンの解析のためぜよ。俺にゃパソコンは使いこなせん。中身を調べるか。やってみようよ、サラちゃん。はい、そうか。Q太郎さんの中で、すごい警戒心強い Q太郎さんの中で、サラちゃんとケイジさんは、この中、このメンバーの中でも信用できる人ってことだよね。あ、嬉しいね、なんかね。よし、つけたぜ。頼む。何でもいいから、いい情報を手に入れてくれ。待ってください。まず何のデータを確かめるか、作戦を。パソコンは静かに起動し、パスワード入力画面を映し出した。まずい。充電マークが。何？しまった！充電が切れかけのままなのか？大丈夫です。パスワードは分かっています。メインゲームで、ソウさんが言っていた。パスワードは、指導員、私の名字だ。私はパスワードを入力した。パスワードが違います。マジ？カイさんパスワード変えちゃったの？それともこれはカイさんのパソコンじゃないの？それともパスワードを知ったソウさんがパスワードを変えたの？いろんなことが頭の中を今走り回ったよ、私の中で。え？パスワードが違う？何？嘘ぜよ！どういうことぜよ！なんで？ソウが嘘をついた。カイがパスワードを変えた。カイさんがパスワード変えたんちゃうかな、この二つだったらね。ソウさんが嘘をついたん、まあ、いや、ソウさん嘘ついてないと思うんだよ。で、私は勝手にソウさんがパスワード変えたと思ってるよ。カイさんがパスワードを変えた。それしかない。どうする？充電はあと 4% でよ。サラちゃん、君にしかわからない情報を打ち込むんだ。私にしか？カイが本当に君の家と繋がりがあったなら、俺たちには分からないワードがあるはずだ。そんなこと言っても、分からない。私の家は普通の家だ。特別なものなんて、ない。あー、サラちゃんは普通の家だと思ってるんだ。でもさ、まずカイさんが、カイさんのお父さんに仕えてて、しかも、そのお父さんが、サラは悲しい運命を背負ってるみたいなこと言ってたじゃん。ってことは、サラちゃんは知らずに育ってきたっていうことなんだろうね、きっとね。いや、絶対普通の家じゃないんだけどね。カイさんは、一体何を考えていた？誰と繋がりが？わー、お父さんの声忘れました。我が家には影のヒーローがいるんだ、サラ。お父さん？私は再びパスワードを入力した。起動します。ようこそ。あーってことはやっぱカイさんがパスワード変えてたんか。ソウさんが変えたと思ってた。おー、よくやったぜよ、サラ。よし。お父さん。今、お父さんの名前を打った。あー、まあ忠誠を誓っていた。お父さんに忠誠を誓っていたってことだもんね。あなたは、カイさんを知っていたんですか？バッテリーは残り 3% ぜよ！どうする？メール、ソウの言っていたメールを確認しよう。はい。メールの送信記録、ソウさんはそれを読んでカイさんを疑っていた。その内容が真実なのか嘘なのか、確認する必要がある。カイさんのメールの送信記録を開いた。予定通り17名を確保しました。念のため、デスゲームの実行日に誤りはございませんか？すべては順調にことが運んでいます。私もサラさんには深い愛情を感じております。絶対にお守りいたします。指導員家にピポーン！この身を捧げる決心です。今絶対音入ってたかわかんないけど、うん、携帯が鳴りました。潮時ですね。もし指導員サラの身に危険が及ぶなら、あなたでさえ敵と考えて動きます。サラさんはゲームを楽しみにしています。お友達も参加することでしょう。これは、ああ、ソウが言っていた内容と完全に一致している。
そうは嘘をついてなかったってことだよ。ん？このメール。今読んだ順番は逆だ。最新の送信記録から読んでしまったんだ。サラちゃん、これと対になる受信メールが存在するはずだ。はい、調べます。カイさんのメールの受信記録を開いた。ありました。やっぱりメールで会話をしています。まとめてくれ。順番通りに記録を並べ直すんじゃ。メールを整理して読み上げ。カイさんの行動がこれでわかるはず。まとめたメール1。もしもし、知ってるか？サラがボードゲーム会に行くらしいぞ。一人で行くのかな？あ！これお父さんか。パパは悪い友達ができないか心配です。おじさん興奮すぎん。サラさんはゲームを楽しみにしています。お友達も参加することでしょう。カイ、俺が教えてもないのにいつ知ったよ。まったく君の行動をつかめるのはこうして君の家のパソコンから返信が来た時くらいだな。ま、護衛頼むわ。サンキューだぜ。この気の抜けた文章はお父さんの文章だ。そんな、もう癖が強いのよ。じゃあお前の親父とカイは連絡を取り合ってたかじゃ。護衛ってどういうこと？まとめたメール2。カイ、貴様、裏切ったのか？組織を、私を。潮時ですね。もし地動員サラの身に危険が及ぶなら、あなたでさえ敵と考えて動きます。許さん。もはや親でも子でもない。せいぜい抗え、その細腕で。おい。こっちのメールの相手は、お父さんじゃありません。なるほど。一人の相手とメールのやり取りをしていたわけではなく、複数人だったんだ。やっぱりメールアドレスが全部違ったって言ってたけど。文脈からして、カイの親か。しかもカイは組織を裏切った。だってさ。組織？カイさんは一体何を？まとめたメール3。もしもし、なんか最近身の危険を感じるよ。いや違うか。目的はサラだ。あの子が狙われている。この家には愛着があるが、捨てて逃げるしかないだろう。ついてきてくれるか、カイ。私もサラさんには深い愛情を感じております。絶対にお守りいたします。地動院家にこの身を捧げる決心です。カイ、君は本当に最高のヒーローだ。サンキューだぜ。またお父さんとのメール。お父さんは知ってたんだ、何かが起こることを。家を捨てて逃げるか。サラちゃん、もしかして近々引っ越しの予定とか？聞いてません。私は何にも。落ち着くぜよ。続きを。まとめたメール4。貴様は連絡係か？こっちのメールは使うなと言ったはずだ。報告は聞くが、以後ルールを守れ。予定通り17名を確保しました。念のためデスゲームの実行日に誤りはございませんか？全ては順調にことが運んでいます。そうか、ご苦労。無駄な努力をな。連絡員のふりをしてかく乱のつもりか、カイ。お前は今地動院家から離れ自宅にいるだろう。いいことを教えてやろう。お前が送った〇〇名を確保というワードは作戦実行の引き金になっている。お前は罠にはまったのだ、カイ。地動員サラは間もなく拘束される。サンキューだぜ。これは誘拐があった当日のメールだ。うわ、鳥肌立ったわ今。これはお父さんになりすましてメールのやり取りをしていた組織側ってことだよね。多分お父さんがメールを全部送ってたわけじゃないと思うんだよ。組織側がお父さんになりすましてカイさんとやり取りをしていたんだ。
だからもう内通も筒抜けだったんだ。どういうことぜよ。俺にはよくわからんぜよ。まとめよう。カイは二人の人物とメールのやり取りをしていた。一人はサラちゃんの父親、そしてもう一人は誘拐犯組織に属するカイの親だ。どうやらカイは組織を裏切り、サラちゃんを守ることを選んだ。守るためにカイは誘拐当日、偽のメールを組織へ送った。組織を撹乱させてサラちゃんを逃がすため。しかし全てバレていた。逆に利用されたんだよ。サンキューだぜはカイとサラちゃんの父親が挨拶で使ってた表現だ。そうね。あ、ってことはなりすましてたわけじゃなくて、それ普通にお父さんとやり取りしてたってことなの？お父さんとはちゃんとやり取りしてたけど、それの内容は普通にもう筒抜けだったってことなの？組織側やりおるな。筒抜けだったんだよ、そのやり取りも全て誘拐犯の組織に。そんな、じゃあカイさんはストーカーなんかじゃなかったんだ。私を守るため陰で護衛を。唯一カイが護衛から離れる時、それが自宅でメールを送信する時だったぜよ。巧妙だね、手口が。きっとカイさんはそれでも私に伝えようとして、あの時ジョートの帰り道で前に立ちはだかった。思い出した、あの時のストーカーがなんて言ってたか。そうだよね、何か伝えようとしてるって言ってたよね。私覚えてるよ。そんなこと言ってたの？帰っちゃダメだ。カイさん、パソコンの充電が切れたぜよ。結局脱出に関係する情報は得られなかったね。けどよ、やっぱりカイはくだらねえ悪人じゃなかったぜよ。そんなことが有益だったかい？まだ調べることはできます。充電さえできればこのパソコンは復活するんです。サラ、九太郎さんが持っていてください。俺が？はい。とりあえずまだこの話をみんなに話すのはやめておこう。三人だけが知る秘密兵器、バレないようにね。わかったぜよ。そうと決まれば昨日と同じように振る舞うべきだ。もう寝室にパソコンを隠したらアトラクションでも進めてくるぜよ。おまわりさんたちも戻ろう。はい。なるほど。いやー、これは誘拐犯側の組織がカイさんの親が関係しているってことは分かったね。で、カイさんが本名を名乗っているのであれば、佐藤なんちゃらって人ってことだよね、きっと。後から出てくんのかな。私たちは瓦礫の部屋を後にした。ほいほい。二日目、昼。あれ、カンナが一人で行動してる。そうだね、ずっとソウさんと行動してたのにね。一体どうしたんだろう。はいはいはい。時間まだ大丈夫そうなんで、セーブしてもうちょっと見ますかね。はーい。うわ、もうセーブデータ90までいっちゃったよ。はい、じゃあみんなに話しかけていきましょうかね。銀くん、お茶でも飲みますか？ジュースが欲しいな。ないので、コーヒーでもいいですか？いいわけないわ。コーヒーは一番子供が苦手だろう。でも私ね、2歳ぐらいまでコーヒー親のやつ、ブラックのコーヒーをね、親のやつ奪い取って飲んでたらしいですよ。今はね、飲めないんですけど。逆なんだよな。じゃあ、カンナちゃん話しかけていこうか。サラさん、
カンナ、ソウさんと一緒じゃないのか。体調が優れないみたいで、寝てるんです。一応、アリスさんが見張ってくれるみたいで。アリスさんが？はい、優しいところもあるみたいですね。優しさなのだろうか。簡単に信用しちゃダメだ。そうか、よかったな。まあ、あれだよね。多分、日和層について探りたいからっていうのもあるんだろうし、アリスさんのことはちょっと信用しかけてるから、っていうか、なんで殺したんだろうね。そういえば、日和層のことを。理由が多分あると思うけど。簡単に信用しちゃダメだっては、あんま言えなくなってきたな、アリスさんに関しては。そうか、よかったな。よかったな。見張りも疲れるだろう。はい。ちょっとだけ、疲れました。どうする？一緒に休憩でもするか。あ、休憩したいです。でも、サラさん、探索中に気になるところを見つけたんです。みんな気になるところ見つけるね。荒れた廊下の方なんですけど。あれ、もしかして同じやつ見つけてる？まさか、さっきの部屋か。サラさん、一緒に来てほしいんです。どうするか。いや、一緒に行こうよ。わかった。一緒に行こう、カンナ。ありがとうございます。うん。違う場所かもしれないしね。まず聞いてみなきゃわかんないから。あ、でも他の部屋も行けんのか。ちょっといろいろ行ってみるか。憩いの場、あー、レコさんいる。どうした？俺の体は、いつからこんなに。ん？いつからこんなに？どういうことだ？俺って言ってるもんな、やっぱりな。今はアトラクション、オッケーオッケー。違う、ロビーに戻って、他の部屋も一応見ていこう。きっとアリスなら、何かブツブツと呟いている。あれ、どうかした？サラちゃん。いえ、何か企んでる気がするな。そうね。で、ロビー戻る、長い階段の方にも、あー！キュー太郎さんいる！あの自販機は、一体、ああ、これね。見つけちゃったか。で、医務室も覗いておくか。あ、で、これね。サラさん、装置を使って幻影を忘れてみますか？いや、忘れない。やめておくよ、はい。今、幻影濃度40か。あ、そっか、あれだ。前のセーブデータに戻ってるんだった。ロビー行って、じゃあ荒れた廊下行こうか。はい。ん、どこ？荒れた廊下まで来たぞ、カンナ。こっちです。奥の通路から行けます。瓦礫の部屋とは別の通路だ。暗いな。こんな通路があったのか。奥の方まで行くと、もっと真っ暗です。転びそうだな。離れるなよ、カンナ。はい。お姉ちゃん、すみません。サラさん。あー、お姉ちゃん、いや、いいんだ。こうして一緒にいると、本当に、お姉ちゃんといるみたいです。なんて言葉をかけていいか、わからない。言葉の代わりに私は、カンナと手をつないで暗闇を歩いた。ここです。ここにドアがあるんです。真っ暗だな。中は覗いたのか？いえ、カンナにもソウさんにも開ける勇気がなくて。そうか。私が先に入る。危険がなかったら来るんだ。ここって、最初の試練の部屋っぽいな、なんか。っていうか、あれだもんね。上の方から落ちてきてるもんね、サラちゃんもジョー君もさ。最初の試練の後になんか、うわ、床がねえ、うわーみたいな感じで落ちて、気づいたらあそこにいたわけじゃん。ってことは3階だったっていう可能性あるよね。あれ、この部屋は、なんだろう、来たことがあるような。カンナ、大丈夫だ、入ってこい。
私はそう言いながら振り返った。うわ、ほんもう、ここは最初の試練の部屋だ。え？この部屋は、最初の試練の部屋だ。嫌な記憶が蘇る。ここへ来て、一番最初に試された死の罠。あの時、あいつの判断が間違っていれば私は死んでいた。ジョー君のね。けど、なぜだろう。何かが違う気がする。入ります。カンナ。いやそうだよね。カンナちゃんも同じ最初の試練受けてるんだよね、だって。ってことは、ここは本当に最悪の場所ってことじゃんね。うわぁ、ちょっともうちょっとちゃんと。うわぁ、いや、無理よな。ここは、お姉ちゃんがいた、部屋です。私のせいで。落ち着け、カンナ。私はカンナを抱きしめる。強く、震える肩を押さえる。取り乱して、すみません。もう、大丈夫です。カンナ、ドアは開けておく。部屋の外で待っててくれ。はい。嫌だよなぁ、だって。ここでお姉ちゃんが死んだって思うの本当に、だって自分の姉が死んだ部屋に戻ってくるなんてね、思わないだろうしさ。うわぁ、最悪だ。ここは、同じ試練を受けたカンナ姉妹の部屋だった。カンナに探索をさせることはできない。もうあからさまになんか光ってるスマートフォンみたいなやつがあるけど、他調べられるとこなさそうだよね。はい。何かが落ちている。これは、スマートフォンだ。カンナと私の最初の試練が全く同じだったなら、このスマホはおそらく、音声案内用に用意された道具だ。誘拐犯が回収し忘れたのか。ここにあるということは、カンナの姉が持っていたのかもしれない。なら、何か、メッセージが残されているかもしれない。死の直前のメッセージが。嫌な予感がする。手に取りたくない。怖い。けど、もし手がかりがあったら、確認するしかないだろう。サラちゃんしか確認できないでしょう。頼む。嫌な予感は、外れてくれ。スマートフォンを拾い上げた。スマホはパスワードもかかっておらず、簡単に開くことができた。開いた瞬間、血の気が引いた。よくも見捨てたな。最低な妹。大嫌い。死ね。死ね、カンナ。人殺し。地獄でお前を呪う。絶対違うって。ここまでメモする時間なかっただろ、多分。その、助かる側が、辛い思いをするように作られたメモなんじゃないの？これ。絶対お姉ちゃんが作った文章じゃないと思う。これ誘拐犯側の策だと思う。よくも見捨てたな。最低な妹、大嫌い。死ね、死ね、カンナ、人殺し。地獄でお前を呪う。嘘だ。こんなの、あんまりだ。恨んだまま、カンナの姉は死んだ。そんなの、カンナに伝えられない。サラさん、大丈夫ですか？
カンナが背後にいる。どうしたんですか？何かを叫んでたようですが。あと三歩。まずい。スマホを見られたら。文章変えよう。変えよう。手が震えて文章が打てない。サラさん、聞こえてますか？あと二歩。落ち着け。文章消そう。スマホ隠すじゃない。文章消そう。手汗がひどくスマホが反応して、おいおいおい。何か見つけたんですか？あと一歩。電源切ろう。電源ボタン。電源ボタン反応しない。まずい。サラさん。あとゼロ歩。ダメだ。一か八か。カンナ、誰か来る。私は持っているスマホをベッド下の奥へ滑らせた。誰かそこにいるんですか？どうにかカンナに見つからず隠せたようだ。ああ、驚かせちゃったかな。これ絶対そうくんだと思うな。あ、ほら、呼びに来たんだよ、カンナちゃん。そうさん。ふん。ずいぶん暗い通路だった。ずいぶん暗い通路だったな。アリスさんまで、アリスさんまで。キズチカンナ、喜べ。俺たち三人でメダルを交換しようじゃないか。え、メダルを？うん。こんなところで話もあれだから、とりあえず戻ろうよ。わかりました。あの、ありがとうございました。サラさん。偶然に、助けられたか。あれ、サラさんは戻らないの？あ、いえ。今スマホを回収したら、ソウさんにバレてしまう。回収は、後だ。これ、見つかっちゃうんじゃない？誰かに。大丈夫かな？おっと、メダルの交換は三人でやるんだ。指導員サラ、お前はどこかへ行くがいい。はい。ここにいられちゃ、スマホを取りに行けない。また隙を見て来るしかないか。それまでは、アトラクションでも進めておこう。これ絶対、いやもうまた多分ソウさん、うん、だってここの場所、奥の通路の場所知ってるのは、ソウさんとカンナちゃんと、今のとこアリスさんの三人だけじゃん。他の人が見つけてる可能性はあるけど、でもそうなったら多分この3人の誰かがまた探索に行くと思うんだよ。ってなったら、やっぱ有力候補はソウさん。で、ソウさんが見つけて、サラちゃんが、なんか、気使ってカンナちゃんに文章を見せなかったって感じ取ってくれるのか、それとも疑心暗鬼になって、サラちゃんがカンナちゃんを傷つけるために文章を書いたんですよとかって言ってくる可能性もあるじゃん。ソウさんってそういう人じゃん多分。そう、だからちょっとなぁ。早く取りに行けたらいいんだけどなぁ。ってことで、今回はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。アトラクションからですね。では、バイバイ。お疲れ様でした。